緊急速報です。香港の活動家で女神とも呼ばれている周庭アグネス・チョウさんが警察に拘束されてしまいました。こんにちは、世界の瓦版のエドワードです。いやー、まさかアグネス・チョウさんが逮捕されるとは思いませんでした。あ、ちなみに慈善活動は行っても香港デモは無視しているあのお方とは全く無関係です。8月30日付ハフィントンポストではこのように報じています。香港の民主団体の幹部、デモシストの幹部で、日本語で香港デモへの支持を呼びかけていたことでも知られる周庭アグネス・チョウ氏が8月30日朝警察に拘束されたことが分かった。具体的な容疑は明らかになっていない。また同じくデモシストの幹部ジョシュア・ウォン氏も拘束された。2人は2014年に発生した民主化を求めるデモ雨傘運動の中心人物。講師は運動の際に逮捕され2019年6月に出所したばかりだった。アグネスさんはハフィントンポストも報じているように得意の日本語を使ってツイッターでも世界に発信。拘束される11日ほど前には、昨日大雨の中170万人が集まりました。香港市民の5つの要求、1つ改正案の完全撤回、2つ警察と政府の市民活動を暴動とする見解の撤回、3つデモ参加者の逮捕起訴の中止、4つ警察の暴力的制圧の責任追及と外部調査実施、5つ林鄭月娥の辞任と民主的選挙の実現と自身のツイッターでツイート。たびたび日本メディアにも間違った報道があると指摘もしており、8月11日には、今回は香港政府と警察の暴力がひどすぎる、暴徒はいません、暴政があるだけです、日本の香港に対する報道には正しくないものもあります、一面的な報道はとても残念です、ともツイート。同じ日に逮捕されたジョシュア・ウォンさんは、香港政府からは偽の中国情報を流していると目をつけられていたんです。台湾の英字新聞によりますと、アグネスさんは香港のワンチャイ警察本部に移送されるだろう。どのような容疑で逮捕されたのかはわからない。しかしすでに弁護士の準備がされているとも報道されています。ジョシュア・ウォンさんは何度か逮捕されているので大丈夫でしょう。一方アグネスさんは公衆妨害罪で逮捕されたことはありますが、31時間ほどで釈放。今回は自宅にいるところを逮捕されたので、前回のようにはいかないと思われます。しかし、このタイミングでの2人の逮捕は、逆に香港市民を奮い立たせることになり、政府や中国にとっては逆効果になるのではないでしょうか。今回のデモに絶大的なパワーを持ったリーダーがいないとはいえ、アグネスさんは学民の女神とも呼ばれている人物。下手な政府コメントをすれば世界のメディアも黙ってはいないでしょう。はっきり言って半島情勢よりも中国の影響力が大きい香港の方が日本にとっても重要です。今日の香港、明日の台湾、明後日の沖縄、香港の皆さん頑張ってください。以上、香港速報でした。